ふるさと納税でもらえるキャンプギアその1。みんな知ってる？新潟県三条市の返礼品内山産業の焚き火台。この焚き火台マジでコスパ良すぎ。ふるさと納税だから実質負担額は2000円。でも Amazon で買うと14,980円。ファミリーキャンプ向けの大型の焚き火台。組み立て方は足を広げて4枚のプレートを時計回りに差し込み、最後にスロットをはめ込めば素敵な焚き火台の完成よ。さらに幅 40×40 のバーベキュー網をセットするグリルスタンドがついてるから焚き火台兼バーベキューコンロの出来上がり。高さも3段階調整できるよ。3年くらい使ってるけど耐久性もバッチシ。難点は重さと大きさかな。ちなみにふるさと納税は2023年10月から値上げ予定だから、まだの人は9月中の申し込みがおすすめ。また見てね。